はようございます。サスライサーフ TV のカナンです。いつも動画を見てくれてありがとうございます。今日は6月10日の金曜日、今ね1時半です。今日はちょっとね千葉南の方に来てみました。でサイズはなんか朝の方がね結構でかかったっぽいんですけど、ちょっと落ち着いて、でも風も弱くて、まあ、そんな吹いてなくて、なんか天気も晴れてきていい感じです。で前回の動画見てくれましたか？あのウェーブプールにね、あの YouTube のコラボイベントでちょっと参加させてもらって初めて行ったんですけど、もう超楽しかったし、しかもねなんか今までで一番いいダイニングができて、いや本当楽しかったです。ぜひねまだ見てないよって方はチェックしてほしいなと思うんですけど、いろいろねプロサーファーの方にもアドバイスもらっちゃったので、ちょっと今日もねそれを意識して頑張っていきたいなと思ってます。という感じでちょっと準備して着替えたいと思います。ではでは、はい、海着きました。いやー暑い。なんか朝はね曇ってたんですけど、めっちゃ晴れてきた。嬉しい、めっちゃ。で今日は、まあ、千葉南に来たんで、千葉北よりはね水温あったかいかなと思って、ジョン、ロースプデビューしちゃいました。いやーなんかね駐車場にいた人に聞いたら結構水温あったかいよって言ってたんで、ちょっとねもうロースプね、これ可愛くてオーダーしたやつがもう早く来たかったんで、ちょっと着ちゃいました。一応ジョンとフルスーツ持ってきたんですけど、これで試してデビューしたいと思います。で今日は波はねなんか思ったより小さくて、腰ぐらいしかないんですけど、逆にあのインサイドで練習してテイクオフして一発でも当てに行くっていう練習をしたいなと思ったので、逆にね今日は M1 を持ってきました。で前回そうさっきも言ったんですけど、ウェーブプールに行って嵐くんとあとサーフィン TV とコラボをさせてもらったんですけど、その時にねいろいろちょっとアドバイスをいただいて、すごい一番言われたのが、やっぱ上半身ってか全体的に力が入ってるし、力を入れる時は入れる、抜く時は抜くっていうのがすごい大切っていう風に言われて、本当ねなんかガチガチによくなっちゃうので、しかもこういうなんか波が小さい時って特に。なのでまずはテイクオフした時に手がこうやって上がってるってことは、この辺にね力が入ってるから、まずテイクオフしたらふーっと両手を下げてみるところから始めた方がいいよっていう風にちょっと教えてもらったので、今日はそれをね、テイクオフしたら両手を下げる、でボトムターンして一発でもちょっとトップに上がってみる練習っていう感じでやっていきたいと思います。どうかな、まあ、今結構ね満潮で、まあ、それでも割れてるんですけど、これから潮がちょっと動いてもしかしたら良くなるかもしれないので、ね、それをちょっと期待しつつ頑張っていきたいと思います。じゃあ行ってきます。まずね、面を走れませんね。
てきてね、すごい良かったんですけど、波良くなってからソロカットがね、おいしょ、切れちゃったからちょっと悔しいけど、いやでも楽しかったです。なんか風も弱くてすごいね、途中とかツルツルでした。今も結構すごい面綺麗で、いやなんか当てようとかトップに登りたいとか思ったけど、ちょっと力んじゃってね、ダメでした。まあ、そんな感じでお家に帰ります。楽しかったぜ、お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。久しぶりに千葉南に行ってきました。なんかね、思ったよりサイズが小さくてすごい難しかったんですけど、なんかだんだんねちょっとずつ良くなってきて、でグーフィーが今回良かったんで何本か面も走れたんで良かったです。で今回は南に行ったんで、あのロンスプデビューしたんですけど、やっぱねあったかいですね南は。まあ北もだいぶね最近あったかくなってきたけど、全然ロンスプ余裕でした。で去年のね今頃北でねロンスプデビューして、すごいね冷たくて後悔した思い出があるんですけど、やっぱね南だと全然余裕だったんで良かったです。でまあ、今回は波が小さくて、結構ね小さくてブレイクが早いっていう感じだったので、乗ったら一発でも当てに行こうっていう意識を持ってたんですけど、もう本当難しくて、やっぱねその力まないようにしようって入る前も思ってたんだけど、波が小さければ小さいほどいつも力んじゃって、最初の方とか特にねグーって力が入って逆に板がなんか走っていかなかったりするなっていう感じがしました。やっぱなんか波が大きいとちょっとミスったりとかしても、こうなんかスピードが出てくれたり勝手にリカバリーできたりとかするんですけど、なんか波が小さいとちょっとのミスでなんかめちゃくちゃ失速するし、もうなんかリカバリー不可能というか命取りみたいな感じになっちゃうから、もうねすごい難しかったけど、なんかめっちゃ練習になるなっていう感じがしました。こういう感じの波で入った後にちょっとねサイズがある時にやるとすごい簡単にじゃないけど、こうイメージしやすくなったりもするので、ちょっとね頑張っていきたいなと思います。とりあえずねその力まないっていうのを、ほんとね最初手を下げるって思ってたけどちょっと力んじゃったので、テイクオフするときはふーっと力を抜いて、何かアクションをかけるときにグッと力を入れれるように、ちょっとねメリハリをつけてサーフィンしていきたいなと思います。頑張ります。でも久しぶりに南に、なんかこの冬はね全然なんだかんだ南に行けなかったので、まあ、久々に南トリップ行って楽しかったです。ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が少しでもいいなと思ってくれた方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。インスタグラムとツイッターもやっているので、よかったら概要欄からチェックしてみてください。次回の動画もお楽しみに。